余計な発言はお控えを。リドーさん、なんであなたが。マックスウェルの召喚を手伝ってやろうっていうのに、そんなことするの。マクスウェルの召喚。我が社にはその術式があるんだよ。あったりにしよう。三流だな。クランスピア社がマクスウェルを最初に召喚した人間クルスニクが起こした組織だ。条件はやかましい。まず必要なのは生体解。しまった。で、隠し味は池に。ルドガー、ミラー、リドー。素直になれよ、ジュード・マックス。会いたいだろう、愛しのマクスウェル様にさ。これ止めてよ。大人気だね、偽物。偽物じゃないし、ミラはミラだよ。あ、そう。諦めろ。お願い。ミラ。嫌な女。やっとお出ましだね、ミラ・マクスウェル。その剣を貸してもらえるか。ありがとう。相応の礼をさせてもらおう。ああそう、大精霊って寝起き悪いんだ。面白くなった。面白くなんかないよ、バカ。ジュード、アルビン、わかってる。笑えなくしてやろうぜ。大恥じみ。僕の負けないよ。コアパウル。
逃げろ。
嫌なもん撃つぜ。あ、ごめん。それは…強いな、ミラマックス。ファンになってしまいそうだよ。その勢いで道しるべ集めよろしく頼むよ。それ逃げられるフラグだぜ。ありがとう、クランスピア社のエージェントね。ねえ、ルドガー、ミラは？もういない。どこにも。え？現れたか。ミラ、探したのよ、ずっと。すまない、心配をかけたようだな。みんなにも。全然だよ、信じてたから。またお会いできてよかった。心配なんかしてない。ヘルが心配なのは違うミラだし。何があったのだ。うん、
ことが。事情は分かりました。マルシア首相、彼女ミラさんのおかげで無事に条約の調印が行えるのですね。あなたにもお世話になりました。これはささやかですが感謝の気持ちです。買収ではなくてよ。ミラ、早速だが。わかった、事態を説明しよう。ミ